霊気の巨大な体内に侵入した直文様と私たち。そこで私たちは意外な人たちに出会うことになりました。そして霊気の使い魔であるオストさんは、霊気の体内にいることで忘れていた自分の出自を思い出して。全て思い出しました。次回盾の勇者の成り上がりシーズン2第5話オスト蓬莱。直文様、こんなことって一体どうしたらいいんでしょう。